早速お呼びしたいと思います。ジョイプランニング代表の安藤さん、よろしくお願いいたします。どうも昭和ありがとうございます。ちょっと簡単な自己紹介よろしいでしょうか。はい、株式会社ジョイプランニング代表取締役安藤です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、通称アンディということで、アンディで、はい、お願いします。はい、ということで、ジョイプランニングはすごく人材派遣会社です。そうですね、ではい、このコロナの影響で、出てます、まあ、あるんで、出てます。やはりやはりね、車業界この仕事は多い、うん、サプライチェーンのね、いろんな影響がありまして、やっぱ流通が止まったり、してます。で、まあ少なかれ多かれ、いろんなところで経営の影響出てますけども、まあ、はい、ここはね、なんとか耐えていかなきゃ。まあそうですね、はい、この時代に柔軟に、ね、対応していかないといけないと思うんですけども、はい、まあ、それこそ安藤さんも20年ぶりのそうなんギター、昔だからやられてた、ちょっとだけやってました、まあ、ギターというよりはどっちかというと歌なんですけども、はい、まあ、ギターの方をね、ちょっとやってまして、はい、オアシス水のテレビのパワーオブミュージックを見て、はい、なんか久しぶりにギターでも弾きたいなと、見た次の日かな、あれですね、パワーミュージック、しげきさんとか一番最初の回ですね。はい、そうで、それを見て、翌日には中古のギターのね、お買いに行こうかどうかに、はい、3000円ぐらいの安いやつ安いやつで、それでなぜかオアシスね、動画がある動画がね送られてたんですよ、それがオアシスの歌ってスタートというね、曲があるんですけども、一気なアンディがこのスタートを耳コピしまして、聴いてる映像がね、あれ流れてたんですよね、なんかストーリーかなんかで、そう見た瞬間びっくりしました、オアシスね。もう弦がね、ならない音がやっぱり久しぶりで、そうね、エレキギターだったんで、アコースティックっていうのは初めて今回やったら全然やっぱり違うんですね、感覚が、なるほど、音がね、まだ今もうそんな弾けるレベルじゃないんですけども、はい、ただね、今日の日のために、そうなんです、無理やりなオファーをいただきまして、無理やりなオファーをいただきましてこの後ね、スペシャルライブを行っていきたいと思います。それこそ20年ぶりの、ギターを持ったところで、それこそ東三河にね、名盤っていうか、名作詞家がね、いるんですよ、館長。え、そんな人いるの？そうなんです。普段はね、炭をすくってる。炭をすくってる、担当者の炭火焼き塾代表というね、肩書きがあるんですけれども、普段炭を作られてます。で、週末はね、本当に、フランクフルトとか、お店で。まさかあの人。まさかの、まさかの斉藤さん、今見てる斉藤さんだな。斉藤さんがね、ほんと塩。なぜかそれをね、そう、斉藤さん、通称炭山三郎と言うんですけれども、炭山三郎、作詞家になると炭山三郎がですね、急に詩を書き出しましてですね、しかも1日で10曲以上の詩を降りてきましたね、神が降りてきたんですよね。で、その1曲を実は、アンディが炭山三郎の詩にメロディーをつけまして、だからインスピレーション湧いたんですよ。さっきのオアシスのフェイスブックかなんかで、その詩がポンって来て、これに曲を作ってくれる方いませんか的な感じであって、もうほぼ冗談というか遊びで最初は弾いたのをオアシスに送って、今度ライブでもやったらいいねなんていう、なんか軽いノリがこうしちゃうんですよね、こうなっちゃうんです、こうしちゃうんですよね、やりましょうっていうのが2週間もう経ってないですよね。そうですよ、そうですね。そっから編曲をして、そう、編曲ね、アンディがスマホでね、スマホで、はい、できる時代で、スマホで本当に器用に作ってくれてまして、今日はそちらのスペシャルライブ、そうですね、はい、俺も20年分のじゃあステージというか、皆様の前で披露するのはミュージシャン、しかもこれあれか、アンディ正解入ってね、前行った正解入ってミュージシャンでもなんでもないですから僕ね、だから、ギターなんて唐揚げ持ってる写真ですから、ね、唐揚げ、そう、唐揚げ完璧今日はだからその唐揚げ棒をギターとマイクに持ち替えて、炭山三郎さんの詩にメロディーを聴きまして、それで、リハーサル先ほど聞きましたけど、素晴らしい曲でしたね、ありがとうございます。歌声もね、こういう大きい体出しますけれどもすごい甘い歌声、本当ですか、ありがとうございます、
まあ、だいぶのハードル上げましたんで、うん、はい、この後はあのスペシャルライブ、はい、今日の意気込みを、もうこうやっぱこういう時代なんでね、はい、もうあの僕ができることって言ったら本当、まあ、住山さんがねすごく、うん、あのまあ、その詩を書いた頃にはね、今コロナのこの字もなかった。そうですね。で後でね詩を見てみると本当今のためになんか書いてくれたような詩だったんで、もう魂込めてね、もううまく歌うとかそんなのじゃない、もう魂で、はい、魂でやりたいと思います。はい、はい、それではパンダさん、うん、準備よろしいでしょうか。はい、お願いします。よろしくお願いします。目指したものが正しいならば、恐れることは何もない。ただひたすらにまっすぐに、ただただひたすらまっすぐに進めばいい。 Thanks お前が俺たちの明かり、フェニックス、お前が俺たちの願い。何もない、何も言わない、何も触れはしない、あるのはそうお前の笑顔。 Yeah! 忘れてならないことがある、忘れてしまいたいこともある。ただひたすらに乗り越えて、ただただひたすらに乗り越えろ。 Phoenix お前が俺たちの明かり、 Phoenix お前が俺たちの願い。何もない、何も知らない、何も呼びはしない、あるのはそうお前の背中。 Hey! Whoa, whoa, whoa. Phoenix お前が俺たちの明かり、 Phoenix お前が俺たちの願い。何もない、何もいらない、決して負けはしない、願うのはそうみんなの笑顔。 Yeah, yeah. Makenna ありがとうございました。いやー、20年ぶりのステージ素晴らしかったです。いやー、でもね、多分住山さん今喜んでますね。すごい喜んでると思います。いやー、泣いてると思いますよ。気に入っていただけたら本当にありがたい。いやー、素晴らしい。これぜひともあの CD 化あの目指して、これからもね。オープンか、オープンして歌ってくれるんですか。いや、これもでもアンディの曲かなと。すごい、あの本当に歌声もすごい、うん、いやいやいや、はい、久しぶりにね、はい、歌わせていただいて、はい、はい、いかがでしたか。何と見えない、ね、別の一面をね、うん、いや別の一面、あのいつもとは違うあの一面をね、オアシス見たもん。いや、あのややこしいですけど、DJ と見させてもらいましたけど、素晴らしかったです。カズ、いかがですか。いや、あの気持ちよさそうだったので、ね、あの本当に普段見ない ね、ありがとうございます。素晴らしかったです。ありがとうございます。あ、はい、で最後、あの視聴者の皆さんに何かね、この時代、はい、もうメッセージいただけますか。そうですね、はい、もう考えても何してもね、もう分からんもんな、分からんですけど、
はい、とにかくね、もう元気もう負けずに心を強く持って、はい、進んでいくしかないと思いますんで、はい、はい、もう頑張ろう。そうですね、フェニックス、フェニックス、はい、はい、Go Fight Phoenix!